はい、というわけで皆さんどうもこんにちは、奥沢でございます。今日はですね、先日公開したソニーの 85mm F1.4GM2 の先行レビューを見ていただいた方から、他のレンズとね、ぜひ比較してほしいというね、リクエストをたくさんいただきましたので、早速ね、やってみましたよ。ぜひ85mmの GM2 購入検討している方はね、最後まで見ていってほしいなと思います。今日比較するのはこちらの4本になります。Entry number 1, Sony FE85mm f1.8. Entry number 2, Sony FE85mm f1.4 G Master. Entry number 3, Sony FE85mm f1.4 G Master Mark II. Entry number 4, Sigma 85mm f1.4 DGDN Art. というわけで、この4本のね、スペック、改造感、逆光耐性、フォーカススピード、フォーカスブリージング、静音性、あとなんだっけ、ボケか。そのあたりをもう徹底的に比較していきたいなと思います。じゃあまずは、この4本の中で圧倒的に軽いのは、やっぱり、このソニーのね、これ、無印の 85mm で、他のレンズが 600g オーバーの中で、こいつは 371g というね、圧倒的軽さ。初代の GM と比べればもう半分以下の重量ですし、ボディ自体もすごくねちっちゃくて、フィルター径も 67mm となってます。なのでサイズ重さで比較しちゃえば、このねソニーの無印が圧倒的1位っていうのはこれ間違いないです。さて、じゃあお次はもう早速改造性能を見ていきたいと思います。でこちら α7R5 で撮った、それぞれのね中央部の比較です。こうやって見るとね、意外と僅差に見えるんですが、これを2倍に拡大してみるとこんな感じ。ちょっとね差が出てきましたよね。意外にもこの時点で改造感もコントラストも低く見えるのが初代の GM ですね。さらに3倍に拡大してみましょうか。はい、ドン。ここまで来るとね差がよりはっきり出てきますね。意外なのは左上のソニーの無印の 85mm です。これ GM より明らかに改造してますよね。5万円のレンズと20万円のレンズで、この差はちょっと驚きですね。それぞれ2本ずつ新しい GM2 と比較していきましょうか。最初は、GM2 と無印。無印 85mm はね、かなり検討してるんじゃないかなと思います。お次は GM2 と GM1。やっぱり8年前のレンズともなるとね、ここまで違うんですね。そして最後が皆さんが一番気になるであろうソニー VS シグマということで見ていくと、これはねかなり僅差に見えますが、このねネジ部分とかをねよーく見てみると分かると思うんですけど、 GM2 の方がよりシャープな感じがしますね。なので、開放中央部分で、順位をつけるとするんであれば、1位が GM2、2位がシグマのアートで、3番目がソニーの無印で、4番目が初代 GM1 という風にね、僕の目には見えました。そしたらね、引き続きこれも開放で、今度は端っこ、これ左下なんですけど、こちらもね、明らかに GM2 が一番シャープに見えて、次にシグマ、そして隅っこの方では、このね、無印と GM が、わずかながらですが逆転して、3位が GM、4位が無印っていう感じですね。次はちょっと絞って F2.8 なんですけど、ここでね、面白いことになるんですけど、ソニーの無印と GM の追い上げがすごいんですよ。F2.8 で順位をつけるとすると、1位がやっぱり GM2、次いで2位が GM、そして3位が無印で、なんとシグマがね4位に転落っていう事態にここでなりました。これはねちょっと意外ですね。でそしてこっちも隅っこを見てみると、1位が GM2、2位が GM で、またここでねシグマが追い上げて3位、そして、最後が無印ですね。このねソニーの無印 85mm は隅っこがかなりソフトに映るレンズですね。そして最後 F5.6 です。こうなるとね差はもうほとんどないんですけど、それでも拡大してみるとやっぱり、一番改造してるのは GM2 かな。僅差で2位が GM、 そしてソニー無印とシグマアート、ほぼ同じ感じなので同着3位って感じですかね。そして端っこですが、これもね見ていくとちょっと順位をつけること自体もう無意味な感じはするんですけど、ワースト1位はこれは無印ソニーですね。
というわけで結果はというと、開放からちょっと絞ってもやっぱり圧倒的なのはソニーの GM2 なんですけれども、面白いのは2位以降ですね。シグマは開放では、GM2 にほんと迫る勢いでシャープでした。ただ絞っていくと他のねソニーの2本の追い上げが凄まじくて、シグマをね追い抜くか追い抜かないかみたいな、ほとんど僅差ではあるんですけど、中央部分はっていう感じでした。はい。と改造感だけでもかなり尺を使ってしまったので、サクッと、これからね次の部分も見ていきたいなと思うんですが、一旦ここで CM です。で、僕らねカメラマンが映像コンテンツを作る際に動画や写真は自分たちで撮ればいいんですけど、困っちゃうのは音楽やサウンドエフェクトですよね。そんな時におすすめなのがアートリストです。アートリストはハイクオリティでロイヤリティフリーな様々な楽曲を個人商用問わずダウンロードして使い放題のサービスとなります。最近ね、アートリストのウェブサイトもリニューアルしてこれまで以上に使いやすくなりました。膨大な量の楽曲の中からお気に入りの1曲を探すときもジャンルやムードで絞り込んで、さらにこのハイライトをオンにすればそれぞれの曲の特徴的なパートだけを聴くことができるので、楽曲を探す時間っていうのがすごく短縮されますし、気に入った音楽のビート部分だけを例えば使いたいっていう場合でもこれねパート別にダウンロードできるようになったので、例えばこういったね YouTube の BGM として歌はいらない、もう本当にビートだけ欲しいなんていう時には非常に重宝すると思います。また新しいボイスオーバー機能は文章からね簡単に声を選んでボイスオーバーを作成することもでき、今日のね動画の冒頭のこの部分、これもアートリストのボイスオーバー機能で作ってます。個人でとりあえず音楽とサウンドエフェクトだけ使いたいという方であれば、年間払い月額換算約10ドル、ストックフッテージからテンプレートまでもう全部使いたいという方は月額40ドルで使用することができます。というわけでハイクオリティな映像コンテンツを作るなら、僕もね長年使い続けているアートリストがおすすめです。概要欄のリンクからサインアップすれば、2ヶ月無料期間が特別についてくるのでね、気になる方はぜひそちらからチェックしてみてください。はい、というわけで以上、本日のスポンサーであるアートリストのご紹介でした。ではね、続いては、各レンズの、フリンジの出方をねチェックしていきたいなと思います。じゃあこれ並べてドン。こうやって見るとね、明らかに GM ががっつり出てるように見えますね。ついで無印で GM2 とシグマは同じような感じですかね。では続いてはね AF 性能を見ていきたいと思うんですが、ここでねちょっとねまさかの事態が起こったんですよ。こちらを見ていただけるとわかると思うんですが、シグマがねめちゃくちゃ遅いんですよでそしてね微妙に最後ピントが合う瞬間にピタッとそこで止まるんじゃなくて、少し行き過ぎちゃったっていう感じでちょっと少し戻ってくるみたいな、そんな挙動をするんですよね。これはねちょっと動画では使いづらいかなっていう気は正直します。ではお次はねフレアとゴーストの出方です。これがねソニーの無印の 85mm です。で次にこれが、ソニーの G マスター。そしてこれがソニーの GM2。で最後にシグマのアートとなります。ちょっとね比較しやすいように全部同じ場所で停止させてみるとこんな感じになります。それぞれね出方は違うんですが、ゴーストに関しては明らかに GM2 が一番目立たないぼやっとした感じのゴーストになってますね。なんか輪郭がはっきり出るとかいったそういうタイプのものではないです。で次いでソニーの無印で、そして GM2 もシグマもこれはね両方がっつり出ているんですが、出方が違うのでなんかどっちがいいとかっていうのは何とも言えないんですけど、ゴーストに色ががっつり乗ってて目立ったのはこのケースにおいてはシグマの方かなっていう気はします。で次にフォーカスブリージングの比較なんですけど、こうやって見ると GM と GM2 が明らかに小さく見えますね。ソニー無印とシグマアートに関してはどっちがいいとは言い難いんですけど、両方ともフォーカスブリージングはなかなか出るかなと思います。
ただこれソニーのレンズがずるいのは、フォーカスブリージングの抑制機能が、そのボディと組み合わせた時に使えるので、クロップしてね、抑えること自体はできるんですよ。シグマはそれができないのがね、ちょっとこうサードパーティーレンズの辛いところかなっていう気はします。はい。で、お次はね、これボケの比較になります。ちょっとね、使った LED ライトのせいで、微妙に二重に見えちゃってる玉があるんですけど、そこはすいません、無視してください。じゃあちょっとぐっと寄ってみると、ソニー無印は中心からね、少し離れただけで、玉が欠け始めますね。でそして GM1 は、これはね、明らかにこの玉の縁がね、なんかこう緑がかってますよね。で GM2 とね、シグマは非常に綺麗な玉になってますね。で最後にね、このレンズの静音性を比較していきたいなと思うんですけど、まず最初は、ソニーの無印から。ほぼ無音です。じゃあお次は、ソニー GM。はい、なかなかこれはがっつり聞こえます。じゃあお次はシグマのアート。なんかこうウィーウィーウィーっていう音がもうほんとわずかながら聞こえます。外で使ってる分は全く気にならないと思いますけど、こういった静かな部屋で聞いてみると、確かに音はしますね。じゃあ最後は GM2。ほとんどね、音は聞こえないんですけど、でもなんかよく聞いてみると、中でこう、ゴリゴリゴリ、ゴリゴリゴリみたいな、音はするんですけど、でもこうやってやっと聞こえるかなっていうぐらいなんで、ほぼ無音と言っていいんじゃないかなというふうに思います。なので、静音性に関して言えば、このシグマの無印とシグマの GM2 が、ほぼ無音と言っていいでしょうと。はい。というわけでね、じゃあまとめに入っていきたいと思うんですが、今日ね、いろいろと検証した結果で、僕がこの4本を評価すると、まずこのね、ソニーの無印、これはね、5万円台で手に入るということを考えても、個人的にはね、動画にめちゃくちゃおすすめなレンズです。開放でも、割と結構甘くて、で、さらに周辺ではがっつり落ちるっていう感じが、割と映像の世界では好まれる、いわゆるちょっとこう、ヴィンテージルックというか、少し甘さのあるような写りをするのが、動画向きかなと思いました。そして、こっちの初代の GM。これはね、文鎮ですね。はっきり言って、今となってはおすすめしないです。もちろん、開放でものすごいソフトな写りをして、がっつり出るフレアとかゴーストがもうほんと好みど真ん中っていう方には全然いいと思います。ただ、そうでないなら、あえて今20万を超える価格を出して、今買う理由は正直ないのかなっていう風に個人的には思っちゃいましたね。で、そしてね、この GM2 ですが、今日見てもらった通り、光学性能的にはもう本当最強だろうと思います。写真だろうが動画だろうが、本当 E マウントの 85mm では、これを超えるレンズは今のところないんじゃないですかね。ただし、取っ手出しで柔らかい、こうエモい表現をしたいとか、そういうのにはちょっとやっぱ向いてません。編集をする前提であれば、癖がない分ね、好みのルックっていうのは非常に作りやすいと言えると思います。そしてこのシグマのアートなんですけれども、やっぱりこのレンズは開放のシャープさが売りですね。GM2 が出てきたことで、ちょっと開放最強の座を奪われた感じがするんですけど、ただ、GM2 の3分の1の値段ですから、もう本当自分は開放一択でガンガン撮るんだっていう方に向けては、間違いなく一番コスパがいいレンズだと思います。動画用途で選ぶレンズではないのかなと。やっぱりね、オートフォーカスの遅さは結構致命的だと思います。動画用のね、バリエーションとして 85mm を1本持っていきたいということであれば、一番最初に紹介したこっちのね、ソニーの無印で 85mm でいいんじゃないかなと思いました。はい。というわけで、これはね、あくまで僕の感想なので、別に違う感想を持つ方もいると思いますし、それを否定する気は僕は一切ないです。今日ね、いろいろと僕の方で検証したので、それを見て、皆さんがね、俺はこれだっていう一本を、見つけてほしいなというふうに思います。はい。というわけでね、本日の動画は、以上となります。それでは皆さんまた次の動画でお会いしましょう。ピース。